ぼたもちふーちゃんです。ぼたもちふーちゃんです。ふーちゃん、おはよう。シロはどこにいるのかな。シロ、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 おいで。2階の屋根の上でシロちゃんは、あらら、シロ、あいちょっと。おはよう。おいで。おいで。あら。まーちゃん、おいで。はい、ふーちゃん、まーしーちゃん。あ、違う。これはまーのまーちゃん。しーちゃん。どこ？まあ、ここ。これ見えない。はい、まーちゃん。仲良く食べてますよ。ああ、やっぱりしーちゃん早いね。